2024年8月下旬に1泊2日で愛知県に旅行に行った時のパッキングを紹介します。今回の旅行は1泊2日なので無印良品のリュック1つで行くことにしました。まずはバスルームで使うものを紹介します。私は嗅覚過敏で香料の強いものが苦手なので、匂いが控えめな植物由来のシャンプーとコンディショナーの試供品を持っていきます。 DHC のボディーソープ、トラベルサイズの極潤のスキンケアセットの中に入っていたクレンジング、 DHC の洗顔料。クレンジングだけではアイメイクが綺麗に落ちないので、ポイントメイクリムーバーを必要な分だけ容器に移し替えて持っていきます。中身が分かりやすいようにマスキングテープを容器に貼っています。中身が漏れやすいので小さいフリーザーバッグの中に入れました。アイメイクリムーバーと一緒に使うコットン、綿棒、小さめの洗顔ネット、ボディタオル、デンタルフロス、普段家で使っているうがい薬のミニサイズを旅行先にも持っていきます。コップに3回振って入れて水で薄めて使います。バスルームで使うものを IKEA のフリーザーバッグに入れてまとめます。バスルームで使うものは液体物が多く液漏れしやすいので、フリーザーバッグに入れて持っていくのがおすすめです。IKEA のフリーザーバッグは入り口が二重になっているので、もし中で液体物が出ても外には出てこないので安心です。フリーザーバッグは透明なので中身が見えやすく、忘れ物をしにくいのもいいです。次にボディケアグッズと便利グッズを紹介します。 DHC の化粧水、クリーム、日中用クリーム、美容液のサンプル。無印良品のホホバオイルは無香料で安いので愛用しています。移動している間に蓋が開かないようにマスキングテープで蓋を留めます。ヘアオイルの試供品。私は汗もができやすい体質なので汗もクリームを持っていきます。ウェットティッシュ。ジブリパークに行くときに虫がいるかもしれないので虫除けスプレーを持っていきます。旅行中何かと便利な付箋とマスキングテープも持っていきます。ボディケアグッズも準備します。ホテルで寝るときに夜寝ている間に喉が乾燥するので濡れマスクを持っていきます。こちらは無香料のタイプです。マスクは少し立体的な形になっているので息がしやすく、内側にはポケットがついており、そこに専用のウェットフィルターを入れて使います。使用済みのマスクを入れて捨てるためのビニール袋。マスクとウェットフィルターがバラバラにならないように袋に入れてまとめます。真夏の旅行で汗をたくさんかくので汗取りパッドも持っていきます。スキンケア、ボディケアグッズと便利グッズを IKEA のフリーザーバッグに入れてまとめます。濡れマスクはたまにつけて寝るのを忘れることがあるので、ホテルの部屋の中に入ったらすぐに取り出して枕元に置くようにしています。せっかく濡れマスクを持っていったのにつけ忘れて朝起きたら喉が痛くなってしまって辛かったので、いろんな対策法を試した結果、事前に枕元に置いておくのが一番つけ忘れが少なかったです。持っていく化粧品を紹介します。前髪を留めるためのヘアクリップ、カラーコンタクトレンズ。ジブリパークは外にいる時間が長くて日焼けをしそうだったので、このビオレの日焼け止めを持っていくことにしました。パシオの BB クリームは BB クリームにしては珍しく3色展開なので、肌の色に合ったものを見つけやすいです。普段使っているフェイスパウダーをそのまま持っていくと大きすぎるので、ポール&ジョーのフェイスパウダーの試供品を持っていきます。
付属のパフはさすがに小さすぎるのでルナソルのチークブラシでつけます。アイシャドウベースはアイシャドウの持ちと発色を良くしてくれるので写真をたくさん撮る時の必需品です。ケイトのアイブロウパウダーは長年愛用しすぎて蓋が壊れています。アイブロウブラシ、資生堂のアイブロウペンシルはコスパ最強だと思っています。グレーは意外と黒髪に合います。セザンヌの眉マスカラ、アイシャドウ、マスカラベース、マスカラ、アイライナー、ビューラー、ヘアワックスはまとめ地を持っていきます。櫛、化粧品は可愛いポーチに入れたいところですが一番汚れやすいのでジッパー付きのフリーザーバッグに入れます。可愛いポーチが汚れると落ち込んでしまいますが、フリーザーバッグは中身が汚れてもフリーザーバッグを捨てればいいだけなのでとても楽です。私はフリーザーバッグを捨てるときにはゴミ袋として使ってから捨てます。着替えの服、ガジェット類も持っていきます。Google マップを見たりモバイルイコカを使ったり、移動中に Kindle を読むためのスマートフォン。夏服はポケットが少ないので肩掛けストラップも持っていきます。旅行中の健康管理のためにスマートウォッチを持っていきます。歩数計や睡眠の質、ストレス値を測れるだけではなく SNS や電話の通知も来るので旅行先での家族や友人との待ち合わせの際にもとても便利です。モバイルバッテリーと充電器が一体になったものも持っていきます。コンセントに直接挿して充電できるのでモバイルバッテリーを充電するときにケーブルと充電器が必要ないのもとても楽です。急速充電にも対応しています。モバイルバッテリーがどれぐらい充電できたかはこの銀色の丸い部分が青く光るので分かりやすいです。充電ケーブルを挿せばモバイルバッテリーだけでなく携帯も同時に充電できます。充電ケーブル、移動中に音楽やオーディブルを聞くためのノイズキャンセリング機能付きのワイヤレスイヤホン。私は荷物をフリーザーバッグに入れるのが好きですが、ガジェット類はフリーザーバッグに入れると重みで破れるので透明なポーチに入れます。最近は100円ショップにも可愛い透明ポーチが売ってありますよね。財布、ティッシュポーチの中身はポケットティッシュと目薬、ニベアのリップクリーム、紙石鹸、無印良品の油取り紙、ニベアクリーム、ヘアゴム、耳栓が入っています。友人にもらったハンカチ、メガネ、31のエコバッグ。シュパットのエコバッグは大容量でたくさん荷物が入るし折りたたむのも簡単なのでおすすめです。蛇腹になっている部分を揃えて数回折りたたみくるくる回すだけでコンパクトになりました。普通のマスクは暑そうなのでひんやりタイプのマスクを購入してみました。必要な分だけ IKEA のフリーザーバッグに入れて持っていきます。そもそも普通のマスクは暑すぎるかもしれないので昨年の野外コンサート用に購入した日焼け防止マスクも持っていくことにします。アルコールジェル、ウェットシート、お薬手帳と保険証。移動時にトラブルがあった時に備えて栄養缶を持っていきます。移動時の非常食についてホームページに記事を書いていますのでもしよかったら概要欄からチェックしてみてください。ジブリパークはものすごく暑いと聞いたのでハンディファンを持っていきます。日焼け防止のアームカバー、観光地でもらったパンフレットを入れるためのクリアファイル、ペットボトルカバー、軽量タイプの雨天兼用傘は JTB と3COINS がコラボしたケースに入れます。飲食店でカバンを置く場所がない時があるのでバッグハンガーを持っていきます。ここに滑り止めがついていて耐荷重が25kgなので私のように荷物が多い人でも大丈夫です。
無印良品のリュックに荷物を入れていきます。無印良品のリュックは大容量で軽く、肩に負担がかからない作りになっているので、旅行の際にとてもおすすめです。一番背中側の部分にクリアファイルとお薬手帳、マスク、エコバッグ、財布を入れました。真ん中の部分にはガジェット類、化粧品、ボディケアグッズ、バスルームで使うもの、メガネ、服、シュパット、栄養感を入れました。一番外側の小さいポケットにはティッシュポーチ、アルコールジェル、ウェットシート、ハンカチ、日焼け防止マスク、アームカバーを入れました。リュックの両側にはすぐに取り出しやすいように雨天兼用傘とハンディファン、ペットボトルカバーを入れました。取っ手の部分にバックハンガーをつけてパッキングは完成です。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。